こんにちは、福似顔絵師のもんもんです。今日はコラボ似顔絵描いていきたいと思います。有名人と何かを掛け合わせて一味違った似顔絵を描く人気企画です。今回の組み合わせは韓国の大人気ドラマイテウォンクラスの主人公、インパクトありすぎるイガグリ頭のパクセロイと、キスマイの色気番長藤ヶ谷太輔くん。藤ヶ谷くんがパロディで演じていたパクセロイに憧れる店長というのがとにかくやばいんです。本家韓国のパクセロイにそっくりで、かつパクセロイの真似をする素振りが面白すぎる。もともと似ているとは言われていたのですが、これを見た視聴者からはマジパクセロイ、この完成度は異常など大絶賛の嵐。というわけで、藤ヶ谷くんと本家のパクセロイを似顔絵でミックスして描いてみようと思います。果たしてどうなるのか、ぜひ最後までお楽しみください。ここからは筆ペンで実践も入れていきます。下書きの時点ですでに溢れ出るパクセロイオーラ、やはりこの髪型インパクトありすぎですね。筆ペンで藤ヶ谷くんベースの顔パーツをしっかりと描いていきますよ。2人の特徴が組み合わさっていく注目の中盤戦、引き続きお楽しみください。いよいよラストスパートです。ここからは色鉛筆で色を塗っていきます。真剣なのにコミカルなこのキャラクター、私も真剣に描いているのですが、ここまでも何度か笑ってしまいました。細やかな質感や重みのある色を入れていこうと思います。とにかく癖が強すぎるこの似顔絵、どんな仕上がりになるのでしょうか。一緒に見届けていきましょう。